皆様こんにちは。本日はシンポジウム明智光秀と細川ガラ社にこんなにもたくさんお集まりいただきまして誠にありがとうございます。本日司会進行役を務めさせていただきます国際日本文化研究センターの光平祐希と申します。どうぞよろしくお願いいたします。今回の講演並びに座談会では日文研の井上所長、クレインス教授、御座助教、そして東京大学の各特任教授にご登壇いただきます。本日の登壇者4名のうち井上所長、クレインス教授、各特任教授は一昨年2018年の秋に長岡京市共催の下で開催いたしました国際日本文化研究センターの一般公開において細川ガラ社の美しさというテーマでのシンポジウムに登壇したメンバーでもあります。その時には織田豊前市長にもお越しいただきまして、それぞれの講演の後ガラ社の美人論をめぐって非常に白熱した討論が交わされました。このシンポジウムは非常に好評を博しまして、今年の3月には千曲書房から明智光秀と細川ガラ社戦国を生きた親子の虚像と実像という本が出版されております。この本では先にご紹介いたしました3名に加え、御座助教がガラ社の父である明智光秀の視点から一章を執筆し、さらに複眼的、重層的な一章に仕上がっております。本日はそれぞれの研究者が満を持してこの著作からさらに深まった新たな知見も盛り込みながらお話しいただけるとのことですので、ぜひ皆様その内容にご期待ください。それでは早速講演に移らせていただきます。初めのご登壇者は御座雄一助教です。御座先生は日本中世史をご専門にされつつ数多くのご著書を刊行されていますが、2016年に刊行された応仁の乱の著者としてお名前をご存知だという方も多いかと思います。また近所には陰謀の日本中世史や日本中世への招待などもありますが、日本史の世界にあふれる俗説あるいは陰謀説に懐疑的な視点を投げかけ、学術的な裏付けによってそれらを次々に論破していく、そういった姿勢に虜になる読者も多いのではないでしょうか。本日は細川ガラ社はどこで生まれたかというテーマでお話しくださるとのことです。では御座先生よろしくお願いいたします。ただいまご紹介に預かりました国際日本文化研究センター助教の御座雄一と申します。どうもよろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。で、私のタイトルはですね、私の報告のタイトルは、細川ガラ社はどこで生まれたかというタイトルですけど、これはですね、明智光秀がどこ出身かという話とも密接に結びついています。でだから光秀というのは、一般に美濃出身というふうに考えられているわけですね。でさらに言えばですね、明智軍記などによれば明智光秀というのは美濃源氏徳氏の一流である美濃明智城の出身で、明智城の城主であるという形で、これはNHK 大河ドラマの麒麟が来るでも、そのように描かれていると思います。でこの通説によりますと、この弘治2年1556年に斎藤道三が長良川の戦いで死亡討ち死にすると、でこれも麒麟が来るでかなり印象的に描かれてたと思いますが、この長良川の戦いで道三が滅びるとですね、道三方であった明智氏も滅亡と、で明智城は落城と、で光秀は浪人の身となるというわけですね。
この浪人となった光秀が、まあ、諸国を放浪してですね、遍歴して、で、まあ、その後、越前の朝倉義景を頼って、まあ、朝倉義景に仕えた。これがまあ通説なわけです。で、まあ、ドラマでもそう描かれてます。なので、まあ、この通説に従うとですね、まあ、細川ガラシャというのは、まあ、越前で生まれたんだろうという話になるんですね。すなわち、細川家の記録であります綿香集録によりますと、多摩、後のガラシャはですね、永禄6年、すなわち1563年生まれというふうになっているわけです。で、まあ、この永禄6年の段階でおそらく光秀はすでに越前にいたであろうと、美濃から越前に移っていただろうというふうに、まあ、考えられるわけですね。で、それが分かる資料としまして、遊行31祖景気御修行記という資料がございまして、これは第31代の遊行商人、これ遊行商人というのはですね、あの自習、あの一辺が始めた踊り念仏の自習教団の指導者のことを遊行商人というんですけども、この31代の遊行商人であります道年という人がですね、天正6年から天正8年にかけて東海地方から京都奈良をめぐってですね、布教活動を行った際に、まあ、随行者が書き留めた記録ということになります。で、まあ、原本は残ってなくて江戸時代の写本だけなんですけど、まあ、その原本をかなり忠実に写しているだろうと思われるので、まあ、かなり信頼できる資料ということになります。で、そこに何が書いてあるかというとですね、道年が、奈良に、道年が奈良で布教活動を行おうと思ったんですけど、まあ、その時の奈良の大名というのが、まあ、筒井純慶という人ですね。で、この筒井純慶に布教の許可をもらおうと思ったんですが、筒井純慶との、まあ、コネがない、つてがないわけですね。頼みに行くつてがない。で、そしたら、まあ、あるお坊さんがですね、まあ、私は、実は明智光秀と、昔からの知り合いであると、古い友人であると、だから私が明智光秀に頼んで、筒井純慶への紹介状を書いてもらいますということを言った。で、この古い、光秀との古い友人によると、光秀というのはどういう人かというと、これと型、元明智十兵衛の城といて、濃州時家浪人たりしが越前朝倉義景頼み申され、長崎少年寺門前に10か年居住というふうに、言うわけですね。つまり、これと、これ天正8年の段階ではもう明智光秀はコレトーという名字に変えているわけですけど、このコレトー日向守というのはもともと明智十兵衛という人であって、美濃の、時に仕えていたけど、まあ、それが浪人になってですね、で、浪人として越前の朝倉義景を頼っていったと。で、長崎少年寺の門前に10か年住んでた。この長崎っていうのはですね、別に長崎県のことではなくて、福井県堺市丸岡町長崎というところで、まあ、福井なんですけれども、その長崎の少年寺の門前に明智光秀が 10年ほど住んでいたと。で、明智光秀が越前を離れて、信長のところに行きますのが永禄11年、1568年ですので、まあ、ここから逆算するとですね、明智光秀は1558年から68年ぐらいまでの間越前に滞在していたということになるんですね。とすると、細川ガラシャは、明智光秀が越前に滞在している間に生まれた、だからガラシャは越前で生まれたということになるんですが、実は最近ちょっと違う説も出てきているわけですね。近江で生まれたんじゃないかという話も出てきているわけです。で、ちょっと、スライドを見ていただきますとですね、まあ、近江の地史で近江、恩古録というのが、まあ、最近ちょっと注目を浴びてまして、これは上京年間1684年から88年頃に成立したと言われてまして、これは綿香集録、先ほど言った細川家の記録である綿香集録よりもだいぶ古い、資料なわけですね。で、これによるとですね、
明智光秀の祖先である明智十左衛門という人は土岐重頼に仕えていたけれども、重頼に背いて六角高頼を頼って近江の国犬神郡のサメというところに、まあ、これがサメというところ、ここが関ヶ原ということになるんですけれども、でサメというところになっている。でここが長浜ですね、長浜、関ヶ原で、ここが彦根で、サメっていうのはこの辺ということになるんですが、そこに、移り住んだと。でなのでつまり明智光秀は近江生まれ、滋賀県近江生まれってことですね。光秀のご先祖が、まあ、光秀のご先祖は美濃にいたんだけど、ご先祖は美濃から近江に移り住んできて、光秀自身は近江滋賀で生まれたというふうに書かれているわけですね。で、まあ、これをどう考えるかって問題があるわけです。であともう一つは、医学書の新薬法という、これも結構新しく出てきた資料ですが、熊本藩細川家の自席画廊であります、米田家に伝来した、米田家文書というものに、収録されています。でこの本の奥書きには右一部、明智十兵衛の城高島田中老城の時九殿なりという奥書きを持つ、ぬた影右左衛門の城の所持本を米田定義が永禄9年10月12日、10月20日に近江の坂本において書写したっていうふうに書いてあるわけですね。なので、まあ、これに従えば明智十兵衛というのは明智光秀のことですから、明智光秀は永禄9年の10月20日以前に近江の国高島郡の田中城というところに籠城していたと、つまり近江にいたということになるわけですね。でまあこれがさっきのサメでして、で、まあ、高島っていうのは、まあ、この辺りということになるわけなんですけど、まあ、問題はじゃあ光秀がいつから近江にいたのかっていう問題があるわけですね。で、まあ、これもいろいろな説がありまして、まあ羽柴明さんなんかはですね、光秀が田中城に入ったのは、義輝、13代将軍足利義輝の生前の永禄8年5月以前から、結構前から、明智光秀は近江に来ていたというふうなことを言われている。だこの説に従えば、もしかしたら永禄6年の段階、ガラシャが生まれた永禄6年の段階では、まあ、光秀が、まあ、もうすでに近江に来ていたと、近江にいたという可能性もあるということになります。で、めくっていただきまして、でただまあ他にも説がありまして、まあ光秀が、近江に来たのは、まあ、永禄9年になってからじゃないかという説もあるわけですね。でつまり永禄9年8月に、足利義昭を守るために、田中城に入ったんではないかという説もある。これに従うと、まあ、永禄9年の段階で近江に入ったので、まあ、それまでは越前にいたと。だからガラシャが生まれた時は光秀は越前にいた、ガラシャは越前で生まれたという、まあ、可能性があるわけですね。なんで、まあ、ガラシャが越前で生まれたのか、まあ、近江で生まれたのかというのがなかなか難しい、決着がなかなかつきにくいところがあるわけですね。で、まあ、じゃあこの資料の信憑性という点でどうなのかということなんですね。まあ、新薬法、医学書の新薬法っていうのは、まあ、大丈夫なのかって話なんですけど、ちょっと私は先ほどもご紹介にありました、みんなで共著で出したですね、明智光秀と細川ガラシャで、まあ、この新薬法っていうのは本当に大丈夫なのかと、まあ、後から作られた資料ではないかというようなことを書いたんですけど、まあ、その後ですね、まあ、山田隆さんという方がちょっと論考を書かれまして、まあ、新薬法はやっぱり本物であると、正しいものであるという論考を出されてまして、まあ、私も新薬法、まあ、信用してもいいのかなというような気持ちに最近なってきてます。でじゃあ近江出身説でいけるのかってことになるんですけど、これがまたなんか結構微妙なんですよね。でなぜかというとですね、明智軍記もそうですし、まあ、その江戸時代に作られた系図とか、そういったまあ江戸時代の資料のほとんどではですね、
タマ、ガラシャの母親は、ツマキシの娘だっていうふうに書いてあるんですね。でこのツマキシっていうのは、まあ、おそらく、ミノの国トキ郡、ツマキ号の、本拠としている、武士領主というふうに考えられるわけです。でツマキっていうのはですね、ミノでも東側なんですね。でもし光秀が近江生まれだったらですね、まあ、普通は近江の人と結婚するし、まあ、近江の人と結婚しないにしても近江に近い西美濃の人と結婚するのが普通だろうと。わざわざ東美濃、近江からと東美濃の領主の娘と結婚するのはまあ不自然であろうというまあ疑問があるわけですね。ただまあこれに対してですね、まあ、熊本藩細川家のまあ家臣たちの家父覚書類によると、米田定吉の息子であるこれまさの妻というのが近江の田中坊新賀商人の娘であると。でこのこれまさの妻というのは光秀の妻の姪であるというふうなことが書かれてですね。でそうすると、まあ光秀のガラシャのお母さんの姪っ子が近江の武士の娘ということになりますから、まあ、ガラシャのお母さん、光秀の妻自身も、美濃の人じゃなくて近江の人という可能性も、まあ、熊本藩の家父を信じるならばその可能性も出てくるということになるわけですね。だからまあ近江説っていうのはまだいけるかなと思うんですが、私はやっぱ近江説は難しいかなと結論としては思ってまして、それはですね、その吉田兼見の日記によるの兼見狂記によりますと、まあ、光秀は美濃に親戚がいるということが分かっている。でもう一つは光秀の妹がですね、妻木というふうに呼ばれているということは複数の同時代資料からまあ確実なわけですね。でこの妻木っていうのが、妹ってなってるんですけど、これおそらく光秀の妻の妹というふうに考えられると思うんですね。つまり妻木っていうのは名字なんで、妻の妹が妻木で、おそらく妻の妹が実家が妻木氏なので、まあ、妻木と呼ばれていたと。とすると明智光秀の奥さんはやっぱり妻木氏出身だと、美濃の妻木氏出身だというふうにまあ考えるのが自然だろうと。で光秀の奥さんがまあ美濃出身ということであれば、やはり光秀も通説通り、美濃出身であって、まあ、近江出身ではないだろうと。で、まあ、で美濃から越前に移って、で越前で、ガラシャが生まれたと、まあ、そう考えるのがまあ自然ではないかということですね。であともう一つ傍証としては、後の明智家の中枢にいる人たちが、まあ、やはり美濃の出身者が非常に多い、斎藤利光とか溝尾秀次とか、まあ、藤田幸政といった、連中はみんな美濃出身者なんですね。でもし光秀がやっぱ近江の出身者だったとしたら、明智家の家老っていうのは近江の人ばっかりになると思うんですけど、実際にはやはり美濃の人たちの比重が高いので、そうするとやはり光秀は美濃出身で、美濃の武士たちと付き合いが深いので、美濃の武士たちを、自分の家中の家老にしたというふうにまあ考えるのがまあ妥当じゃないかなというふうに思います。なので、まあ、なんか新説が出てきたけど、まあ、新説より通説の方が正しいんじゃないかという、まあ、あんまり面白くない話になってしまったんですけども、私からは、まあ以上です。どうもご清聴ありがとうございました。小澤先生ありがとうございました。続いてはフレデリック・クレインス教授です。クレインス先生は西洋側資料と日本側資料の双方から日本の歴史を読み直すということに取り組んでおられます。2018年出版の戦乱と民衆では大阪の陣が西洋側資料にどう描かれたのかという点を明かし、また2019年に出版された江戸の災害ではオランダ人が残した記録から江戸期日本に起きた大きな災害の様子を復元し解説を試みておられます。本日は日欧資料が語るガラシャの内面というテーマでお話しくださるとのことです。ではクレインス先生よろしくお願いいたします。
クラインズです。よろしくお願いいたします。レジュメ の2番目に入っています。日曜資料が語るガラシャの人物像についてお話ししたいと思います。で、初めにガラシャ の略歴を書きました。1563年に明智光秀の娘としてタマという名前で生まれます。先ほど御座先生は、どこで生まれたのか、越前なのか近江なのかについていろいろな説があることを紹介されました。1578年は細川忠興と昇龍寺城で結婚し、1582年に本能寺の変のために水戸野に幽閉されて、さらに1584年に忠興と復縁して大阪玉造の細川屋敷に入る。ここまでの情報はだいたい先ほども御座先生おっしゃった面稿収録に入っています。さらに1587年に受選して洗礼名としてガラシャという名前を授かる。そして1600年に西軍の人質になるのことを拒み自害に及んだ。この辺の情報はイエズス会士の資料、そして日本側資料両方に出ています。つまりガラシャの活動について調べるには西洋側と日本側両方の資料があります。だいたいガラシャについて研究するのに資料が少ないと言われているんですが、この時代の、一個人としては私は多いと思います。ただそれらの資料を全部そのまま鵜呑みにできるものではありません。まずイエズス会士が記録したガラシャの奇跡について話したいと思います。ガラシャが活躍した時代というのはキリシタン世紀と言われています。日本には100人以上のイエズス会士が布教活動を行っておりまして、秀吉が大阪城を作ったところに、そこにイエズス会士も教会を作って、たちまちキリスト教が一つのブームになって、多くの大名夫人たちがキリシタンになりました。そしてガラシャもその一人でした。で、この情報というのはイエズス会士が日本で布教活動をやると毎年報告書をイエズス会本部に送ります。そのイエズス会本部はローマにありまして、だいたいポルトガル語で書かれた報告書をローマでイタリア語に翻訳して刊行します。これはいわゆるイエズス会士の日本での宣伝のための刊行物です。イエズス会士は日本でこれだけの素晴らしい業績を上げていますよと伝えるもので、その裏にはもちろん自分たちの業績をみんなに伝えたいという面もありますし、他にはやはり日本での布教活動のための資金とか人員が必要なので、そういうふうに伝えていました。で、このイエズス会の報告については先ほど紹介されました本の中でいろいろと紹介していますが、例えばこれが今出しているものが、ローマで出版された、1590年なんですが、1587年と1588年度の日本年報です。この中にガラシャのことはたくさん書かれています。2番目にガラシャ情報をヨーロッパに伝えた日本年報なんですが、いくつか の手紙をここに記しました。で、これを全部見る時間はないんですが、これは全てではないですけど、ほぼ毎年のようにガラシャの情報がヨーロッパの読者に伝えられていきました。多分当時ガラシャが生きていた当時はヨーロッパ人読者の方が日本人よりもガラシャのことをよく知っていたと思います。それぐらい、ガラシャに、イエズス会士が期待を寄せて、
キリシタのモデルとしてヨーロッパで紹介されていました。次のページいきます。先ほど話したそのイエズス会士のその報告書にいろいろな狙いがあったと言いました。でその中からやはりその信憑性を疑わなければならない面があります。で今のこの中にこの報告書に出ているような事実、ガラシャが教会に行ってキリシタンになった、そして幽閉されていた、あるいは熱心にその忠興に対して福音を伝えている、そして最後に自害をした、そういう事実がいろいろイエズス会士の報告書に書かれているんですが、大体その出来事として事実としては間違いないと思います。ただしイエズス会士はいろいろ執着する癖があります。誰かがキリシタンになった時に単にキリシタンになっただけじゃなくて、もうすごくいろいろな奇跡とか誇張していきます。そしてキリシタンの日本での実績を非常に高く評価していきます。でガラシャもその一人です。そのために、3番目、ガラシャがグレゴリオ・デ・セスペデスに宛てた手紙を見せしたいと思います。これはバチカンにあるフロイスによってローマに送られた日本年報の写本のデータです。実言うと本日司会している三平さんはたまたまローマに行った時に私のためにこのデータをバチカンに申請してくれました。でこの中にはガラシャがセスペデスに宛てた手紙のポルトガル語訳が入っています。でこのポルトガル語から皆さん の, 手元にあるところで翻訳を日本語に翻訳をしました。非常に長い手紙です。でその中で下線の部分があります。例えば最初の部分を読ませていただきます。私について申せば、孫子もご存知の通り、キリシタンになったのは人間の説得によるものではなく、全能で唯一のデイウスのお恵みとご慈悲によるものです。たとえ天が地に落ち草木が生えなくなることがあっても、私はデイウスを信じて決して変わらないのでしょう。パーデレの迫害の上に降りかかる我々に対する試練は非常に悲しいことですが、良きキリシタンの信仰はそこで試されます。パーデレたちの出発後、苦労は絶えませんが、私は全てにおいてデイスのお助けとご加護を受けてきました。こういうふうな文章、下も同じような文章がありますが、私はガラシャが書いたと思いません。ガラシャの手紙が届いた時に、それをポルトガル語に訳す時に、いろいろ就職、イエズス会士たちがいろいろ就職をしていると思います。なぜそう思いますかというと、イエズス会士の文章をたくさん読んできましたところ、こういう文章は非常にそのイエズス会士のレトリックに酷似しているからです。そしてもう一つは、ガラシャの手紙も、今残っている手紙も全部読みました。このようなレトリックのような文章は全くありません。でそれをちょっと皆さんにお見せしたいんですが、運よくガラシャ自らの手紙が17通現存しています。国立国会図書館には10通、衛星文庫、細川家 の, 文庫なんですが、に4つ、そして国立東京博物館には1つ、熊本県立美術館に1つ、そして個人蔵が1つあります。そのうち
個人像は私は見ていません。そして熊本県立美術館のものはまあ、NHK を通じてデータをいただきました。その他の書簡は全部足を運んで手に取って見て研究をしました。で、本日はその中の一つ国会図書館にある故事集宛ての手紙を皆さんと一緒に読みたいと思います。この故事集というのは面稿収録によるとガラシャと一緒にその昇竜寺城に来て細川家に入った時に一緒に入った侍女であって、そして水戸野に幽閉された時も一緒に幽閉して、そして大阪の玉造り の屋敷に入る時も一緒にガラシャを共にしました。まあ、言ってみればガラシャが経験したものを全部一緒に経験している、まあ、一つの数少ない人の中でのそのガラシャの心の支えの人ではないかと思います。で、結局大阪に移ってから松本稲葉という細川家の家臣と結婚して、その関係で宮津に移りました。その宮津に移ってからガラシャとの文通をしていまして、これがその中の一つの手紙です。いや皆さんと一緒にぜひこの手紙を読みたかったんですが、ちょっとだけ見せます。こういうふうにチラシ文といって、まずこの大きい字がありますね。まずそれを書いて、でその後にまたこの行間にさらに付け加えるというふうな形で書いています。そしてこの手紙自体はガラシャが書いたわけじゃなくて侍女が書いています。ガラシャが口頭で説明して侍女が書きまして、ガラシャの自筆の手紙というのはおそらく熊本県立美術館にあるものと東京国立博物館の2通だけだと思います。とするとガラシャが書いたものを見せるとしたら、こちらになりますが、サインは本人がします。で、多くのガラシャの手紙を見てきましたが、サインがいつも同じで、これ見えますでしょうか。こういうふうにこういう字が書いてあるんですが、これですね。ここにこう書いてあって、これ「タ」です。非常に特徴的な、普通「タ」はこう書くんですけど、ガラシャはこう書くんですね。タっていうのは玉、自分の名前の最初の字を書いているところです。で、ちょっと手紙の内容だけを読ませていただきたいと思います。ちょうど夜よりですのでお手紙を差し上げます。松本の病気の加減はいかがですか。土用の折柄、土用というのは、まあ、各この場合は立春の前の時期ですね。どうしていることだろうと心配しています。ちょっと季節の変わり目ですので非常に心配していると。すっかり本復したのスタートの知らせを待ってます。松本、つまり故事集の夫ですね、が早くな治ることを待ってるんですね。こちらでは私は元気で食欲もありますのでどうかご安心ください。こまごまと書くよりもまた折に触れてお手紙を差し上げます。で、逆に、手紙は逆になりまして、こっちの部分になりますが、子どもも無事です。どうかお気遣いなさらないように。で、ここで一応本文が終わって、下宿雨月6日、つまり4月6日
五時十度の玉よりとあるんですが、その後にまたこの行間に付け加えています。そこはまた絵とからもちょうど御家名が一段と元気のよし知らせてきました。どうかご安心ください。それからこの手紙を書いてすぐその後に新しい情報が入って、松本の気分も良くなったと見え、話せるようになったと聞きました。大変良いことであると安心しており嬉しいです、というふうな手紙になっています。つまりこの手紙は孤児中の夫が病気になっていて、それを心配して早く治ってほしいとの願いを込めてお見舞いの手紙を出しているんです。で、この手紙とイエズス会士のイメージ、つまり非常に熱狂的な信者であって、もうキリスト教のために前線で戦いに行く非常に男性的なイメージがこの手紙から全く伝わってきません。どちらかというと、他の人を気遣う非常に優しい女性のイメージが見えます。この手紙だけではありません。私は見た16通の中ではだいたいこのような他の人を非常に気遣う、非常に思いやり深い内容になっております。そしてもう一つ不思議なことに、複数の手紙は明らかにキリシタンになった後に書かれているんですが、キリスト教について一言もありません。そこから、私は推測しますのは、ガラシャはキリシタンになりました、そして熱心な信者だったはずです。ただしイエズス会士が書いているような非常に熱狂的な闘志に燃えているような女性ではなかったのではないかと思います。以上、簡単ですが終わりにいたします。もう一つですね、この手紙は今までほとんど研究されてきませんでした。で、これで 見えますように、非常にやっぱり解読しにくいことが分かります。その上、先ほど話したようにキリスト教とかについてあまり書いていないので、あまり注目されてきませんでしたが、皆さんのところにこのハガキが入っていると思いますが、18日に NHK で戦国に生きた女性細川ガラシャという番組をやります。そのためにいくつか のガラシャ装飾を、現代語訳して提供していますので、ぜひご覧いただければと思います。以上です。ありがとうございました。クレン先生、ありがとうございました。続いては郭南燕先生です。郭先生は2008年から2017年まで日文研におられ、今は東大の特任教授でいらっしゃいます。東アジアのキリスト教、日本近代文学、そして日本語文学がご専門の郭先生ですが、とりわけキリシタン文学の研究者として知られ、特に近代以降日本に来日して日本語で宣教を行った外国人宣教師たちが日本文化に対していかに影響を与えていったのかというところに力点を置いて、精力的に研究成果の発信を行っておられます。近著としましては、2018年にザビエルの夢を紡ぐというご著書も上梓されています。本日は細川ガラシャはなぜキリシタンになったのかというタイトルでお話しくださいます。では郭先生、よろしくお願いいたします。郭南燕です。今日は私は、細川ガラシアはなぜキリシタンになったのかについてお話をしたいと思います。細川ガラシアは明智光秀の娘として、
細川忠興の妻として栄華を極めた地位にいました。しかし本能寺の変をきっかけに非常に不幸な境遇に陥りました。その時彼女は二十歳でした。即座に忠興に離縁されて山奥に2年間幽閉されました。その2年間はまさに諸行無常という仏教の言葉を嫌が上にもかみしめていた時期だっただろうと想像できます。2年後秀吉に許されて大阪で忠興と一緒に暮らすようになりますが、細川の屋敷から一歩も出られません。二十歳から37歳に死亡した時までの17年間は行動の自由を奪われたのです。しかも西国大名の妻としていつでも死ぬ用意ができていなければなりません。ガラシアがキリシタンになりたいという気持ちはこの理不尽な人生から逃れようという願いと関係があると私は思います。ではガラシアはキリスト教から何を求めていたのでしょうか。結論を先に言いますと3つのものがあると考えられます。1つ目は父親に対する気持ちの整理、2つ目は人生の意味を見出すこと、3つ目は自分のすべきことを見つけることです。まず父親に対する気持ちですが、レジュメの第2の恨みの部分をご覧ください。本能寺の変の直後、彼女は父親に手紙を出して、あなたの腹黒い心のゆえに私も夫に捨てられ幽閉されているという非難の手紙を書きました。この手紙は光秀に届いているかどうか分かりませんが、彼女が手紙を書いた時に父親はまだ生きていたが、間もなく秀吉の軍勢に負けて殺されて晒し首にされたのを聞いた時、彼女は全く違う考えを持つようになります。レジュメの糸市民の A をご覧ください。秀吉に会見を要求されましたが、秀吉は父親のあだなればたとい殺さるるともいなじ、しいていでよとあらば会見をもって殺しあだを報いんということです。父親を殺した秀吉を殺したいという強い恐怖、強い報復心が、復讐心が現れています。次に B をご覧ください。彼女は間もなく父上の年期です。父上のお喜びにならないことをするのは道に外れていると思うのですとあります。毎年の命日に父親を追善し喜ばせようとするのは父親への愛情の表れです。さらに C をご覧ください。これはガラシアが宣教師に書いた手紙ですが、私はたとえあのようにして父を失った身であるとは申しながら、そのために落胆したり恥じたりすべきではないことを夫に悟らせようとしてあのように振る舞ったのでございます。つまり父親の謀反を恥とは思わず、自分は罪人の娘とも自認しない、何事においても夫に譲歩しないという態度を取り続けてきたということです。そればかりではありません。彼女は両親の呵責を感じていたことを宣教師に告白しています。レジュメをご覧ください。
禅宗は両親の呵責を正客せしめるほど強くも厳しくもなかった。それどころか彼女に生じた躊躇や疑問は後を絶たなかったという記録はガラシアが宣教師に書いた手紙に基づいた情報だと思います。ではその両親の呵責とは何でしょうか。父親を見殺しにした夫忠興と舅子細川藤孝に対する不満と絶体絶命の窮地にいた父親に非難の手紙を送った自責の念だと考えられます。父親を無残な死から救うことができなかったことから生まれた罪の意識ではないかと思います。この意識があるからこそキリスト教を求めたのではないかと私は思います。キリスト教は人間は現在をもって生まれたためすべて罪人なので絶えず自分の罪を見つめることを信徒に要求しています。例えばカトリックの改心の祈りは私は思い言葉行い怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリアすべての天使と聖人そして兄弟の皆さん罪深い私のために神に祈ってくださいという部分があります。またアベマリアの祈りでも神の母聖マリア私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りくださいとあります。このようにキリスト教は人間の罪の意識を真正面から取り上げる宗教だと言えます。そして人類を罪から救うのは他でもなく十字架に命を捧げたイエス・キリストだと教えます。このようにガラシアはキリスト教から良心の呵責を和らげる可能性を見つけたので仏教から離れてキリシタンになろうとしたのではないかと思います。二つ目は人生の意味を見出そうとすることです。ガラシアは教会からコンテンツムンジという本を借りて周りの侍女たちと一緒に読んでいました。永遠の命をご覧ください。この本の冒頭に次のように書いてます。この世を厭いて天の御国に志すこと最上の知恵なり核のごとくある時んば過ぎ去る福徳を尋ね求めそれに頼みを隠ることは身もなきことなり暗い誉れを望み嘆き身を高ぶることもまた身もなきことなり現在のことをのみもっぱらとして未来を覚悟せざること身もなきことなりつまり地位名誉財産はすべて虚しいもので過ぎ去ってしまい何の価値もないということです。これを読んだ時ガラシアは浮き沈みの激しい現世を超越して永遠な天の国を志すことこそ人生の意味だと初めて分かったのではないかと思います。三つ目は自分のすべきことを見つけることです。レジメの美平等と愛をご覧ください。これはカトリックの教理書が人間の義務について説明する部分です。人間同士は皆兄弟で良い天主の子供と認め合い互いに愛し合うためだという意味です。実際キリスト教を学んでからガラシアは性格が変わり激しい気性をあたらめて周囲に対して非常に優しくなり慈悲深くなり貧乏な人々に食料を与えるようになりました。彼女はとうとう洗礼を受けることができました。しかもガラシアという洗礼名を自ら選んだのではないかと私は思います。洗礼名は大体聖人の名前でその聖人の取り次ぎによって神様の加護を得られると信じられています。
カトリックの聖人のうち、サン・グラシア・オブ・ガラ、サラゴッサとサン・グラシア・オブ・レリタという2人の聖女がいますが、彼女はその聖女たちのことを知っているか、知っていたかどうか分かりません。一方、ガラシアはスペイン語で、ポルトガル語はガラサと発音し、天主の恩寵、恵み、慈しみを意味します。当時の公共料理をご覧ください。ガラサにて果てたる良きキリシタンは、天において楽しいを極めて、不退の命を持つべしと言えるぎなり。つまり、恵みを持って亡くなった良いキリシタンは、天において楽しい時間と永遠の命を与えられるという意味です。アベマリアの祈りでも、ガラサ満ち満ち賜うマリアに御霊をなし奉る、御子は御身と共にございますとあります。現代語訳だと、恵み、アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられますという意味です。また彼女の書簡の中でも、歌詞の部分をご覧ください。全能で唯一のデウス様のお恵みとご慈悲によるもので、よって天地は動き、草木は滅することがあっても、私はデウス様を信じて決して変わらぬであろうと書いたように、自分が受けている神様の恵みを深く自覚しています。ガラシアという名前を選ぶことによって、神様の恵みを肝に銘じ、それに感謝しようとしたからなのだろうと思います。自分の不幸な人生を悲しむのではなく、むしろ神様の恵みを積極的に求めようという考え方の根本的な変化は、この名前から読み取ることが可能だろうと思います。最後に結論に入ります。ガラシアは人間としての自由、尊厳、生きる権利を奪われていた女性です。この地獄のような人生を生き抜くためにキリシタンになる以外方法がなかったのです。罪の意識から救われ、人生の意味と自分のすべきことを見出すことができるからです。彼女は人生が苦しめば苦しむほど信仰心と隣人愛に燃えていたのです。これがガラシアの唯一の活路だからです。はい、以上、私の発表は終わりにいたします。ご清聴ありがとうございます。賀来先生、ありがとうございました。最後のご登壇者は井上章一所長です。井上先生は京都嫌いはもちろんのこと、美人論の専門家としてもその名をご存知の方が多いのではないかと思われます。これまでにもガラシャが本当に美人であったのかどうかについてクレインス先生と何度も議論を重ねてこられたそうです。本日も美貌という幻想というテーマでお話をいただきます。では井上先生、どうぞよろしくお願いいたします。今紹介をしていただきました井上です。よろしくお付き合いください。昇竜寺城に細川忠興と、玉さんの像があります。玉さんの像は吉永小百合に似ているという評判を聞きます。作られた方の好みだったのかもしれません。一般に彼女は大層美しい人として思い描かれます。司馬太郎が彼女をヒロインにした小説を書きました。中で、玉さんは夫細川忠興の振る舞いに悩みます。どうして夫はこんな風になったんだろう、
私が美しすぎたのがいけなかったんだわという話になっています。三浦綾子さんも彼女をヒロインにしました。三浦綾子の物語で、タマさんは高山右近に淡い恋心を抱きます。もう結婚はしてはるんやけどね、どうして高山右近に好意を抱いたのか、三浦綾子はこんなふうに描きます。ほとんどの男は会った瞬間私の顔を見てうっとりする、なのに高山右近はあまり興味を示してくれない、一体どうしてなんだろう、いや振り向かせてみせるわみたいな話なんですよ。ですが彼女が美貌の人であったということを示す同時代の記録は一つもありません。彼女が生きた時代にいっぱい文章は書かれてます。彼女に言及した文章もそこそこあります。ですが美しい人だったと書いたものは一つも見出せません。彼女は教会に入信いたします。キリスト教に入信いたします。大阪の教会へ行った時、まあ、あの教会のありように魅了されるんでしょうね。ですからキリシタンの宣教師たちも彼女のことを描いています。高井コスメという宣教師がいました。細川タマさんとは直に出会ったことのある人です。その高井コスメはこう書いています。理解力の高い女性だと、賢い女性だと書いています。綺麗な人だとは書いていません。プレネスティーノという人がいます。やはり大阪の教会で勤める人です。彼は理解力の高さと聡明さを評価しています。評価をしているのはその点だけです。オルガンティーノという人がいました。大阪教会のリーダー指導者です。オルガンティーノはガラシャとは会っていません、出会っていません。ただ細川家の女性たちは大阪の教会へよく通っていました。ですから細川家の女性たちからいろんな評判は聞いていたと思います。そして手紙でガラシャとはやり取りも していました。そのオルガンティーノも同じように賢い人だと書いています。でも書いているのはそこだけです。繰り返しますが、ガラシャの周りには大勢の女の人たちがいました。お付きの女の人ですよね。腰元、駒使い、あるいは侍女と言ってもいいでしょう。その侍女たちもよく教会に行っていました。侍女頭にルイザという洗礼名を持った女の人がいました。このルイザのことをオルガンティーノは美貌の持ち主だと書いています。イエズス会の記録を読む限り、ガラシャはもっぱら賢い人として評価されています。イエズス会の記録で細川家の女性を美しいと評価したのは侍女頭だけです。侍女頭は綺麗な人、奥様は賢い人、これが同じ時代を生きたイエズス会の記録です。これだけのことから
ガラシャさんが不細工だったというつもりはさらさらありません。そんなことは分かりません。ただ綺麗な人だったという文献上の記録は一つもないということを強調したいまでです。そんなことを強調して何の意味があるんやと思わはるかもしれません。長岡京へ来て喧嘩を売ってるのかと思わはる人もいはるかもしれません。私がこの点にこだわる理由をいよい申し上げます。彼女は1600年関ヶ原合戦の直前に亡くなります。彼女が綺麗な人だったと言われ出すのは死後6、70年経ってからです。それも日本国内ではなく主にヨーロッパでそう言われるようになりました。関ヶ原に戻ります。関ヶ原の直前、石田三成は考えました。細川家を徳川家康側につけさせたくない。細川家には、最低でも中立を守ってもらいたい。じゃあどうしたらいいか。大阪、細川大阪屋敷にいる、細川忠興の妻を人質にしようと。それで細川忠興の行動を縛ろうと、そう考えました。そして三成の手先は大阪屋敷へ行って玉さん、ガラシャさんに人質になりなさい。でも彼女はそれを跳ねつけます。大阪屋敷に火を放って亡くなるわけです。ある種なんて言うんでしょうか、それこそ武家の奥方らしく振る舞ったのだと思います。イエズス会はこの話を殉教の物語としてヨーロッパへ伝えるようになります。特に17世紀の半ば以降、もう日本では宣教ができなくなった時代に過去の宣教時代を美しく語るような文章で、話を膨らませていきます。こんなふうに絶世の美女が信仰のために命を失った、殉教の物語としてヨーロッパへ伝えるようになります。間違いなくフェイクニュースです。これはもうカトリックのイエズス会の宣伝としか言いようがありません。でもこの話はヨーロッパで喜ばれるようになりました。カトリックとプロテスタントの対抗ということがあると思います。カトリックはプロテスタントの戦いを勝ち抜くためにいろいろな宣伝をしました。その一つに殉教者の美化ということがあったと思います。ローマ帝国時代に大勢の人がキリスト教の信仰で命を奪われました。拷問で、火あぶりで、例えばね、聖アグネス、日本にもアグネス教会ってあるんやけれども、アグネスとかアガータとかカエキリアとか、ローマ帝国時代に殉教を余儀なくされた女性信者っていっぱいいるんですよ。この人たちがヨーロッパ美術で後期ルネッサンス頃からみんな美人になっていくんです。ヨーロッパ美術史は、特に南ヨーロッパは殉教の女性を美人に仕立てていったんです。このからくりの中に、ごめんなさいね、長岡京が誇りにしてらっしゃるガラシャも組み込まれたんだと私は踏んでいます。アグネスが、アガータが、
カエキリアが美貌の人だったというローマ帝国時代の文献記録は一つもありません。ですが西洋美術史は彼女たちを美しく描いたのです。彼女がガラシャがヨーロッパでオペラのヒロインになったことなども、紹介してありますので、興味をお持ちの方は読んでやってください。19世紀の後半、幕末明治新期になると、このヨーロッパで膨らまされたガラシャ像が日本へ届くようになります。向こうでえらいべっぴんさんになって帰ってきはるんですよ、情報が。言ってみればイメージの凱旋帰国ですね。それで、そして今日の私たちのガラシャイメージを染め上げていくわけです。言ってみればカトリックは我々の細川玉、細川ガラシャ像を悪く言えば奪い取った、よく言えば美化することに成功したわけです。戦国時代、彼女のことを細川ガラシャと呼ぶ人はほとんどいなかったはずです。大阪教会ぐらいで言ってたかもしれません。でも一般的には細川忠興の妻女、あるいは明智光秀の娘です。江戸時代以降になると細川ガラシャという言い方はありえないですね。皆無ではないんだけれども、なぜかというと洗礼名、クリスチャンネームです。江戸時代にはキリスト教は陰子邪教です。汚らしい宗教です。細川ガラシャなどという言い方はありえません。ですが今私たちはタマさんというより、タマなんて言うたら猫みたいやないかという人もいはんやけど、タマというよりはガラシャという方が普通になってます。私たちの歴史像そのものがカトリックイエズス会風に染め上げられている部分があるんじゃないでしょうか。 JR 長岡京駅から昇龍寺城へ向かう城を、ガラシャ通りと呼んでいます。玉通りとは言っていません。私は細川夫妻新婚の道ぐらいがええんじゃないかと思うんだけれども、クリスチャンネームの方が普通になってますよね。そう、彼女が綺麗だったか綺麗でなかったのかということを話題にしたいんではないんです。私たちのものの考え方が気がつかない間にカトリック風に変えられてしまっていることをかみしめたいというお話をしたかったまでです。どうもお付き合いくださりありがとうございました。井上先生ありがとうございました。皆様それぞれの先生方のご講演はいかがだったでしょうか。いずれのお話も一次資料に基づいた、あるいは資料の信憑性を問う非常に興味深いお話だったかと思います。先生方が講演されたこと、これにつきましては第2部では先生方がそれぞれご意見を交わされるかと思われます。言い残されたこと、またそれぞれのご発表に対するご意見もあるかと思いますので、そのあたりを座談会ではざっくばらんに、そして熱くお話しいただきたいと思っておりますので、皆様第2部も引き続きご期待ください。